ピニャラマシュロです。ということで今回もスクブスやっていくんですけど、今回はこちらですね。モンスタートロフィーティア表ということでやっていきたいと思います。はい、ということで、モンスタートロフィーのティア表動画を撮っていければと思うんですけど、ヒーロー、サブキャラ、パワー、こちらね、ティア表を作っていこうと思います。ちょっと全部紹介していくとね、長くなってくるので、強いキャラですね。とりあえずこのあたり使っとけばいいんじゃねえかなっていうところをね、紹介していければと思うんで、ぜひ最後まで見ていただいて参考にしていただければと思います。本編の前にチャンネル登録の方だけよろしくお願いいたします。現在クリエイターコードを目指して毎日スクバス動画を投稿しております。ぜひチャンネル登録の方で応援よろしくお願いいたします。はい、ということでまずはね、ヒーローからティア表を作っていきましょう。まずはババキン。ババキンは B でしょう。足が遅いのがちょっと欠点ですよね。別にね、その他は悪くなかったりするんだけど、足が遅いと怪獣になった敵をね、追いかけるのがちょっとしんどいっていうところがあるので、その辺がモンスタートロフィーにはちょっと向いてないのかなと思います。火力の部分もね、そんなにサブキャラを揃えれるようなモードでもないですしっていうところが、ティア B なのかなと思います。で、アチャクイ。アチャクイは A でしょう。高火力だし、そこそこの足の速さだしっていうところがあるので、非常に強いと思います。レオンとマジで相性いいし、その辺で怪獣も倒しやすいしっていうところで、文句なしの使いやすさだと思います。次がロアキン。ロアキンちょっと使ったことないので、なんとも言えないところがあるんですけど、B か A かのどちらからだと思います。でもそんなに使ってる人を見かけないので、B なのかなと。ババキンと同じくらいマジで使ってる人を見ないっていうところがあるので、B かなと思います。やっぱり、そのランダム宝箱、ルーレット宝箱なので、サプライヤーがちょっと手に入れにくいと。で、サプライヤーが手に入れにくいとなると、親衛隊がなかなか出てこない。それによって攻撃力そんなに高くないよねっていうところもあるし、足の速さもね、特別速いヒーローでもないと思うので、その辺がちょっと使われてない理由なのかなと思います。モーティス。はい、これ文句なしのティア S ですね。これは S でしょう。とにかくね、やっぱコウモリでモンスターが倒しやすいので、アチャクイも火力出せるんだけど、モーティスの方が、高頻度で出せるし、非常に使いやすさもあるというところですね。で、それでおいて足も速いしっていうところで、足の速さも十分。で、小技も持っていて、モーティスのコウモリっていうのは、エメラルドを取ってきてくれるっていうのがあるので、その辺の小技もちょっと駆使しながら、ちょっと遠くに離れたエメラルドも取りに行くことができるという、そういった小技も含めて、非常にモンスタートロフィーにおいては、モーティス強いと思います。で、次がソニック。ソニックも S でいいでしょう。足の速さがあるので、メイビスとグレッグですね。資源稼ぎっていう観点においては、全然ハイスコア、最速でね、モンスタートロフィークリアすることもできるので、資源稼ぎオンリーっていう感じではあるんだけど、そこさえちゃんと組み立ててあげれば、ソニックでも1分30秒とか切ったりもできるのでね、非常にハイスコアに狙えるかと思います。で、スパイク。スパイクは、ティア A でしょうというところで、足がちょっと速くないってのだと、サボテンボム、プレイヤー対戦においては非常に強いんだけど、モンスター狩りにおいてはちょっとね、瞬間火力というか、一発がでかいっていう感じのパワーでもないので、そこがちょっとモーティスとかには及ばないポイントなのかなと思います。ただ、スパイク使っておけば、なんていうの、安定して勝てるというかね、怪獣の足止めもできるし、プレイヤーがごちゃごちゃした時でも結構ね、漁夫乗っていけるっていうところがありますから、とりあえずスパイク使っておけば OK っていうのはありますからね。最速タイム狙いのキャラではないけど、使っておけば、負けにくいよねっていうところで、スパイクはティア A に入れます。はい、ということで次、サブキャラ見ていきましょう。サブキャラ全部見ていくとね、マジで長くなるし、で、あと使わない、ほぼ使わないでしょっていうキャラもいるので、ちょっと全部配置するわけじゃないんだけど、ティア B からティア S のこの3段階くらいでね、ちょっと良さそうなキャラクターをピックアップしていきます。まずはグレッグから。グレッグさんはティア A でいいでしょう。これは分かりやすいですね。はい。メイビスがティア S にいるから、グレッグはティア A っていうのが、いつものお決まりの定番ではあるんだけど、ちょっと畑争奪戦がね、地味に起きやすいっていうのがあるので、グレッグの方で稼ぎつつ、なんとかモンスターも併用しながら、モンスター狩りとグレッグで稼いでいくっても、成り立つので、グレッグでもいいのかなっていうのはあります。ただ、王道はメイビスっていうところでね、はい、畑争奪戦に勝つ自信があったりとか、自分のルートが決まってるとかだと、やっぱメイビスの方が早かったり、そういった感じで使い分けてみるといいのかなとも思います。グレッグそんなに多くないしね、メイビスは多いけどグレッグは少ないので、そこの穴をついてあげるっていうのも非常にいいと思います。で、次が鶏一応 B に入れてきますか。ターボブーツを落としてくれて、足の速さちょっと上げてあげるっていうので、モーティスに組んでみてもね、非常に良かったですね。やっぱターボブーツがあるので、体重になった後もね、ちょっと走れるっていうのがあるので、その辺で意外といいのかなと。足の速さは多分ないと思うんですけど、ターボブーツっていう観点でも意外といいのかなとは思いました。で、次がボウですね。これはティア A かな。ティア S にはいかないかなっていうのがあって、アチャクイ編成だったらティア S でいいと思うんだけど、
まあ、モーティスとかに組み込むかって言われたら、まあ、そんな無理に組み込まないし、まあ、モーティスとかの場合だとやっぱね、ボウがいるとかいないとかに限らず、まあ、別にモンスター狩りできるっていうところがあるので、まあ、一応ティア A くらいかなと思います。ただ、モーティスボウとかもね、意外と良かったりするので、まあ、ちょっと使ってみる価値はあるかなと。で、次が、まあ、ウィザードはティア S でしょう。これ文句なしってところで、まあ、どの編成にも入るし、アーチャクリだと X スナイプ撃てる、モーティスだとモンスターチャージ撃てる、そしてレオンも、高回転に使ってあげれるとかいろいろありますので、まあ、ウィザードはティア S でいいでしょう。で、あとは、マックス、まあ、ティア A かな。足の速さ自体は、まあ、そんなに気にしないかな。マックスを入れてまでっていうところはなかったりするところもあるので、まあ、ちょっと攻撃力が低いっていう面があって、ティア A かなと思います。ただまあ、入れるのは入れるので十分、まあ、資源狩りかな。ソニックでマックスを入れて、もしかしたらね、資源狩り超早くしてっていう立ち回りがあるかもしれないので、まあ、ちょっと評価は、まあ、低くても A っていうところですね。で、次がレオン。はい。君はですね、ティア S ですね。まあ、スピードブーストもあるし、パワーブーストもあるしっていうところで、非常に強いと思います。まあ、マックスと違ってやっぱ攻撃力がちゃんと上がるのでね。攻撃力がちゃんと上がるので、まあ、X スナイプ撃ってもよし、まあ、真白はね、バーストショットと、併用していますが、その辺と合わせてもよしというところで、まあ、マックス使うよりはレオンでしょうっていうのが、まあ、モンスタートロフィーかなと思います。で、あとはまあ、ラフス大佐かな。これもティアA にしときますか。まあ S ほどではない全部に入るかって言われたら、レオンウィズの方が優秀だよねっていうのを個人的に思ってるので、まあティア A かなと思います。ただ、まあ初手ラフスの初手メイビスっていうのはよく見かけますね。特にソニックなんですけど、試合やってて、まあ最初からメイビスがメガになってて、畑引っこ抜いてるなとかは、チラチラ見たりするので、やっぱラフスは使われてるのかなとも思います。まあ編成によってはね、しっかりとラフス入れた方がいいと思います。っていうところで、個人的にちょっとあと気になってるのは、戦車とかどうなんだろうな。そんなにやっぱ攻撃速度速くないからなかなか使われないのかなとも思いますが、まあ、モーティス編成だとどうなんだろうっていうのは感じます。あとはネクロマンサーね、まあ、モーティスにおいてはちょっと良かったなっていうのがあって、まあ、モーティスのモンスターチャージと、あとサモナーのバフっていうところがありますから、火力役としてはいいのかなとも思いました。まあ、ただやっぱ、ウィズとレオンがいるのでね、そこまで入れるかっていうところで、まあ、ちょっとネクロマンサーを使ったなんか、いい感じの編成っていうのもちょっと模索したりはしたんですけど、まあ、安定するのはこの2つかなと思うので、ちょっとティア B に置いときます。まあ、その辺ですかね。はい、ということで、最後パワー見ていきましょう。ボーリングッド。まあ、これノックバックとしては非常に良かったですね。まあ、モンスターをね、瞬間的に倒してくれるわけじゃないので、まあ、ノックバック要因としては非常に良かったですね。スーパーシェル。これは良かったですね。特に最近スクバスを始めた人っていうのは、まだシェリーくらいしかアンロックしてないよとかっていう人は使ってあげてよかったと思います。まあ、ノックバックと当てやすさが非常に評価できると思います。で、クローニアトリー。まあ、これは、まあ、安牌っちゃ安牌なんだけど、まあ、強いかって言われたらそんなに強くない。まあ、怪獣になった時にそんなに、足の速さが変わんないというか、クローニアトリーがあるからといって、敵から逃げれるかっていうとそうでもないので、ちょっとティア A、ティア B くらいかなと。で、地雷は、どうだろうな。まあ、一応ティア A に入れておきますか。モンスターとアスカリコは良かった。で、怪獣になって逃げるときはそんなに役に立たないっていうのがあるので、まあ、ちょっとそこが難しいところではあるんだけど、まあ、モンスターを倒すっていう意味で言ったらね、結構早かったりしたので、まあ、そこはちょっと評価してあげてもいいのかなと。レインアローに関しては、まあ、ティア B かな。ちょっと火力あるけど、まあ、敵が壊滅するほどの火力でもないし、モンスター狩りが特別早いわけでもないので、まあ、クールタイムが短いっていうのがちょっと評価できるかなくらいですね。ヒールパック。これティア S ですね。怪獣になった時にヒールパックあるなしで、まあ、1秒2秒変わって、そのままフィニッシュすることもあるので、結構これ変わってくると思います。ホグラッシュ。まあ、これティア A でいいでしょう。まあ、怪獣で逃げるフェーズの時に役立つんだけど、まあ、逃げる時って一応怪獣のジャンプがあるんでね。まあ、そんなにホグラッシュ積んでまでっていうところは、まあ、ティア S ほどはいかないけど、まあ、十分活躍してくれました。で、タル爆弾。まあ、どうだろうな。B か A か B かっていうところなんだけど、怪獣の時にタル爆弾を置いて足止めできますっていうのはわかるんだけど、だったらホグラッシュとかローリングッドとかでもいいよねってなっちゃうので、まあ、ちょっと個人的にはあんまりタル爆弾の魅力を感じなかったっていうのはありますね。で、フリーズ。まあ、ちょっと良かったね。まあ、シュリンクよりは明らかに良かったっていうのがあって、まあ、範囲広いのと、まあ、移動速度を明らかに減らしてくれるので、フリーズだと結構逃げれるっていうのがあるので、まあ、ちょっとティア A に入れとくかな。スケルトンバレルは、まあでもそんなに別に下に入れてあげてもいいっていうぐらいで、まあ、モンスターをちょっと倒してくれるのに援護してくれるかなっていうので、まあ、逃げるときにちょっとノックバックあるかなっていうので、ティア B に入れておきましょう。そして
バーストショット。はい。こちらティア S ですね。これマジで連発するだけでモンスター消えていくし、レオンの能力ともめちゃめちゃ相性いいので、個人的にはティア S です。で、ガードクラブ。怪獣になった時に守ってくれるので、明らかにスーパーブルースとかよりは上なんで、ティア B とかに入れときましょうか。ティア A でもちょっといいかなって思っちゃうくらい結構ね、なんていうのガードクラブっていうのは良かったと思います。ただ、そのエメラルドを稼ぐフェーズにおいてはそんなに有効じゃないので、ティア B なのかなと、ティア A なのかなと、ティア B かなというところですね。で、巨大タレットは、モンスター狩り知らないうちに終わってるっていうのが魅力的なところではあるんだけど、その知らないうちに終わったモンスター狩りのエメラルドを全部敵に回収されるっていう可能性もリスクがあるので、ティア B に置いておきます。やってることは意外と悪くなかったですね。で、サイクロンレーザー。これ間違いなくティア S でしょう。ほぼ大型モンスターワンパンできますので、一発で倒してあげて、もう超時短ね、できます。で、インビジ。これもティア S に入れていいんじゃないでしょうか。怪獣で逃げるときに、とりあえず身を潜めるっていうのは時間稼ぎにはなるので非常にいいと思います。ブレイジングレート。これはどうだろう。ティア B かな。そんなにやっぱモンスターを倒す火力にもなんないし、ちょっと回復してくれるんだけど、だったらヒールパックでいいよねっていうのがあるので、怪獣になった時もね、そんなにね、ブレイジングレートはあんま効果的じゃなかったなっていうのがあるので、ティア B かなと。で、ヒールステーション。これも一緒かな。回復してくれそうだけど、ちょっとヒールステーションの回復力がね、間に合わないですね。結構押し切られたりするし、あとヒールステーションの中に入っていないと回復できないので、ちょっと逃げたいっていうのと、押し切られやすいっていうので、ティア B に入れときます。ということで、パワーはこんな感じになりましたね。個人的にヒールパックはどのヒーローでも入れたいし、モーティスだったらバースショット、ソニックだったらサイクロンレーザー、そんな感じで使い分けたりしてるので、ちょっとこの辺の使い分けでいいのかなと思います。あと、インビジとかもね、資源稼ぎフェーズでとっさに敵と遭遇した時に消えてあげれば何事もなく終わったりできるので、そういった意味で使ってあげるっても割と悪くないので、ソニックとかではね、非常にいいんじゃないかなと思います。あとは自分のね、キャラの育成状況によって、ホグラッシュが使えるから使っておこうとか、そういったのでもいいしっていうところで、最速タイムをね、狙うだけじゃなくて、とりあえず負けたくないんだっていう人は、このローリングッドとかスーパーシルも選択肢に入ってくると思います。っていうところで、こんな感じが、パワーになります。はい、ということで今回はモンスタートロフィーのティア表を作っていきましたが、いかがだったでしょうか。ヒーローでいくとね、モーティスとソニックで1分30秒切る編成っていうのも紹介してるので、ぜひね、そちらも見ていただきたいんですけど、結構ね、特定のキャラ、特定のパワーが使われるっていうのは、そういうもんだろうなっていうのはありますし、今後ね、魅力的な新キャラとか追加されると嬉しいなとも思いますが、とりあえずは、瞬間的に火力が出したりとか、あとは能力の補助でね、足が速くなります、攻撃力アップしますとか、そういったところが非常に役立ってるのかなと思います。っていうところで、正直ね、パワーに関しても、B 以下はそんなに使う機会もないので、今のところ、こういうもんだよね、くらいで、押さえておいて、バランス調整が来た時にまた見てあげるっていうくらいでね、いいと思いますが、皆さんのぜひおすすめのパワー、おすすめのヒーロー、おすすめサブキャラとかね、いましたら、ぜひコメントでお待ちしております。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバーイ。涙の色はエメラルドブルー、宝石みたいに光ってる、流れ星を見上げていたあの夜も